ちは、売れるカウンセラープロジェクトの北林です。今回は、カウンセラーさんの Facebook 集客についてお話をしていきたいと思います。最近ですね、 Facebook の集客どうですか、カウンセラーにも使えますか、やった方がいいですかってすごい聞かれます。なのでちょっとお答えしていきたいと思います。多くの方がご存知だと思いますけど、 Facebook は、パソコンとかスマホで使える SNS のツールですね。現在のところ、2900万人ぐらい登録者がいて、まあ、インスタグラムと同じ、2019年今6月ですけど、インスタグラムと同じぐらいだと言われています。で、SNS としては、Twitter とか、そうですね、インスタグラムとは大きく違って、本名で登録というようなものになっています。であとですね、一般的に言われている、まあ、Facebook 集客のですね、まあ、広告とかではなくてお金をかけないタイプの集客方法についてなんですけど、どういったものかっていうと、基本的には、まあ、見込み客ですね、お客さんになりそうな人に友達を登録します、登録申請します。そしてそのお友達になった方があなたの投稿を見てくれます。であなたの投稿を見て、その投稿から、いいねをしてもらったり、 LINE アットとかメルマガをに登録してもらって、そこからやり取りして制約するとか相談依頼が来るっていうようなものが基本的な Facebook 集客の流れです。でこれがカウンセラーさんに使えるかどうかっていうことなんですけど、ちょっと現時点では厳しいんじゃないかっていうところですね。私の周りのカウンセラーさんから Facebook でガンガン集客できてますとか、 Facebook からむちゃくちゃお客さんが来てますっていう人はいません。で逆にちょっと Facebook 一生懸命やってるんだけど結果が出ないですっていう人の方が多いです。でなんで結果が出ないかっていうと、本名で登録する SNS だからっていうところがかなり、ポイントになってくると思います。ほとんどのカウンセラーさん、心理カウンセラーさんとかは、人に言えない悩みとか人に言いたくないようなネガティブな悩みを取り扱っているので、本名で登録している SNS だと相談しづらいんですよね。自分のこう素性っていうのを最初から晒したまま、ちょっとこういうことで悩んでるんですってすごい言いづらいんで、そういった意味でちょっとその Facebook で集客がうまくいかないっていう理由になってくると思います。でそれ以外にも、例えばいいねもつきにくいですね。心理カウンセラーさんの投稿ってどちらかというと、例えばうつの、治し方について投稿するとしますよね。でそれにいいねって、実際うつの方とかがいいねしづらいんですよね。まあ、ほとんどの方が多分自分がうつだとか自分が病気だってことはあんまり知られたくないと思っているので、本名が分かったままですね、自分でそのうつの治し方みたいな投稿にいいねってしないと思います。まあ、中には自分がうつだっていうことを公表して別に知られてもいいよっていう人もいると思うんですけど、大多数が知られたくないと思っているのでいいねもつきにくいってことですね。で実際いいねもあんまりつかないし、投稿しててもなんかこう結果が見えてこないってことでモチベーション上がらなかったりとか、やる気が失せるっていうことでちょっとあんまり Facebook で、うまくいかないとか、ちょっと続けられないっていうことが実際に多いと思います。で実際にもあまり現時点では結果が出づらいものの一つだと思うので、まあ、今のところカウンセラーさんが SNS で Facebook で集客するっていうことはあんまり向いてないと思いますので、もし、今 Facebook 集客で力を入れてるけど結果が出てないっていう方の場合は別のことに時間を割いた方が良いと思います。